フィシャルホームページをご覧の皆様、崩壊シリーズ九条丸家の殺人事件に出演します松下洸平です。今回九条丸家の殺人事件ということで、タイトルがすごく意味深なんですけれども、中身はめちゃくちゃコメディです。めちゃくちゃ笑います。チラシにも書いてありますけども、賞味100分、とっても見やすい、作品になっております。人気作家の大倉さん、そして、個性あふれる、俳優陣の皆さんと一緒にですね、めちゃくちゃ笑える作品作ります。崩壊シリーズ九条丸家の殺人事件、いよいよ4月から開幕します。皆様ぜひお越しください。